はいどうも、高野元成です。この動画では福島牝馬ステークスの前頭分析を行っていきたいと思っております。舞台が今年はね、新潟の外回りに変わってしまったんですけれども、このコースかなり、差しが効きます。その前提の上ですね、この動画を参考にしていただければ、そんな風に思っております。では最後までご視聴のほどよろしくお願いいたします。はい、ルヌルージュです。中山牝馬ステークスであったりとかね、マーメイドステークスとかそういった小回りコースでのね、重賞での好走歴が目立つような、そんな一頭ですね。なのでね、今年福島開催だったのが、新潟に変わってしまった。これはだいぶマイナスですね、この馬にとって。やっぱこの馬のベスト条件で言いますと、小回りコースの右回り、ここがね、一番アウトを持っておりますので、まあ今回の条件だとちょっと割り引かざるを得ないかなと、そう考えてしまいます。はい、ムジカです。この馬に関してはちょっとルヌルージュと全く逆のことが言えますね。舞台としては今回左回りの新潟外回り、これがですね、ローズステークスでこの馬2着に入っているんですが、まあ同じ左回りの直線の長いコース、ここはすごく僕にとってこの馬にとってプラスだと考えております。あとこの馬の成績なんですけれども、結構馬場適性、ここにね、結構寄る部分が多いと思うんですね。まあ渋った馬場の成績に対して、両馬場で、1321というふうにね、非常に馬券内率が高くなっております。で、今回のその土曜の新潟は両馬場が濃厚となっておりまして、まあ、先ほども申し上げたように、今回の左回りの新潟の直線の長いコース、2つほどね、かなりいい好材料というか、揃っておりますので、ここは評価を上げておきたい、そんな一頭です。はい、パッシングスルーです。一昨年のシオンステークスの勝ち馬ですね。それ以降というのはちょっとなかなか精彩を変えてしまったような、そんな成績にはなっているんですけれども、僕ね、結構その2走前の、七夕賞、ここが悪くないなと思ったんですね。まあ、当時は積極策の競馬をしたんですが、まあ、6着というふうに敗れました。で、当時同じように積極策をした競馬、馬、前に行った馬の中に、ウィン・イクシード、そして、ブラバス、この2頭がいるんですね。で、その2頭というのは中山金杯、中山記念の構想だったりとか、チャレンジカップとか新潟記念とか、そんなようなところで重賞をたくさん構想したような、そんな馬たちでもあります。やっぱレベルとしてはすごく高かったというかね、前に行く馬にとってかなりきつい流れ、それをある程度のところまで粘り切った、そこはね、僕評価していいと思っているんですね。で、改めて前走を振り返ると、ディセンバーステークスだったんですが、当時というのはやっぱね、そのトーラスジミニが逃げ切って、里のダムゼルとか、それがインをずっと通って2着というふうにね、かなり内枠有利のそんな馬場コンディションでした。まあ、その状況で外枠取った時点でもうジエンドというかね、仕方ないと思っております。やっぱそのボバ相手にね、揉まれた経験というのは僕は、重視したいとそう思っておりますので、結構穴妙味があるような、そんな一頭だと思っております。はい、ロザムールです。前走中山牝馬ステークス惜しかったですね。S 評価を打っていたんですが、あと一本のところで刺されてしまいました。個人的にはめちゃくちゃ悔しかったようなね、そんなレースではあったんですが、この馬もね、福島は良かったなって正直思ってしまうんですよね。やっぱそのレースぶり、過去のレースぶりもそうでしたし、やっぱ小回りコースで粘り込みを図る。これがね、この馬の構想パターンだと、そう思っております。やっぱその広い新潟っていうのはなかなか難しいですし、今回同型のディアンドル、この存在がちょっと厄介かなと思ってしまいます。まあ、とはいえね、いい部分も挙げますと、この馬4角先頭で通過した際の成績はものすごくいいです。その中にはね、左回りの東京とか、そういったところの構想歴も含まれておりますし、必ずしも全く粘りきれないとか、そんなことは僕ないと思っておりますので、勝ち切ることはないと思うんですよ。ただ、3着とか、そのゾーンにはちょっと入れておきたいなというような、そんな一頭です。はい、倉橋ドールです。ちょっとね、3歳のチューリップ賞以降というのがね、まあ、桜花賞は頑張ったんですけれども、それ以降がちょっと、どうなんだろうみたいな、そんな成績になってしまっていますね。ただですね、このままだ僕は見どころがあると思っておりまして、3歳秋のローズステークス。で、あとニューイヤーステークスもそうだったんですけれども、両馬場においてはね、そんな崩れていないんですね、この馬実は。まあ、オークスはちょっと距離が長かったという、そういう理由付けでも僕はいいと思っておりますので、それ以外の部分においては、まあ、掲示板内を確保しているという、そんな安定感もあるような一頭です。で、今回左回りに変わるわけなんですが、左回りの重賞で言いますと、サリオスのね、2着とかがあるように、結構、まあ、条件としては全然悪くないです。で、まあ、結構このレースというのは差しがね、かなり決まるようなレースでもありますし、この馬の決め手というのは、まあ、非凡なものがあります。まだ復活という可能性は全然捨てきれない一頭ではありますので、まあ、ちょっとノーマークにはできないかなと、そう考えております。
はい、フィリアプーラーです。フェアリーステークスを勝った後というのがちょっとずっと不振が続いてしまっていますね。まあ小回りコースならまだというふうに考えられたんですが、今回広い直線、直線の長い新潟コース、ここでは厳しいと思います。はい、ミスニューヨークです。芝戦8のスペシャリストですね、この馬本当に。4勝を挙げておりますし、6回使って一度も馬券圏外がない。まずこの時点で、印は打ちたいと思ってしまいます。なんですが、その要はどの位置に据えるかというね、そこがかなり大事だと思っているんですが、やっぱこの馬が一番合うのは右回りですかね。まあ、前走小倉のレースもそうでしたし、それ以外のところ福島とかね、そういった舞台でもやっぱ小回り適性というのは非常に目を見張るものがあります。今回左回りの条件に変わるんですが、まあ、類似コースとして一応京都芝戦8のレースを挙げておきたいとね、思うんですけれども、白百合ステークス、ちょっと頭数かなり少なかったんですが3着というふうにね、連帯を外してしまいました。これがこの馬唯一の芝戦8の連帯外です。やっぱそう考えた時にね、前走以上の条件って僕はなかなか望みにくいと思ってしまいますので、まああって3着かな、それぐらいのところで評価をさせてください。はい、シゲルピンクダイヤです。前走どうしちゃったんですかね。ちょっとあまりにも負けすぎちゃったというようなそんな気もしたんですが、ちょっと僕改めてラップを見てみました。まあ2走前の構想した愛知杯、中日新聞杯か、中日新聞杯、こちらと前走愛知杯を比べたところ、やっぱね、1000メーター通過が明らかに差があったんですね。やっぱそういったハイペースがかなりこの馬にとってマイナスだったのかなと、そう考えております。まあ条件はね、そう考えると芝戦8そこまで極端に速くはならないと思いますので、まあ巻き返しがあってもいいような、そんな一頭だと考えております。はい、アブレイズです。2走前はね、愛知杯で4着と割と好走をしたんですが、前走がちょっと惨敗でしたね。まあ中山芝戦8というのは重賞を勝っていた舞台ですし、あんな負けちゃうかなって思ったんですが、やっぱそう考えると2走前の4着がいよいよ怪しくなってきたというね、僕はそう考えてしまうんですね。確かに当時というのは 1000m 通過がかなり早かったですし、その中で道中後方にいたこの馬に、展開面のアドバンテージがあった。それが、4着の正体かなと僕は考えております。やっぱそうなるとね、今回の舞台というのは、まあ、1008はね、悪くない距離ではあるんですが、やっぱ左回りがそこまで僕得意とも思いませんので、やっぱ巻き返しとなるとね、ちょっと厳しいかなと思ってしまいます。はい、アバルラータです。オープンに上がってからね、ずっと掲示板外が続いてしまってますね。ここでも厳しいと思います。はい、ディアンドルです。ちょっと前走びっくりしましたね。まあ、結構早めの先頭の競馬でそのまま粘り切ったみたいな、そんなような一戦でしたし、ボバ相手の3着、重賞 3着。良かったですね。びっくりしましたね。ただ今回ですよね、やっぱこの馬もまた福島開催の方が良かったなと思ってしまいますね。まあ、広いコースの実績というのは、昔結構その短距離でね、スプリントを使ってきたんですが、その時代を含めまして、広いコース、例えば中距離とかね、そういったところでの構想歴はほぼないみたいな、基本的に勝っている条件だけに限定すると、まあ、京都とかね、そういったところに限定をされてしまいます。まあ、小馬になって距離を伸ばして復活ののろしを上げた、ここはすごくね、僕は評価していいと思ってるんですね。なので、例えば今後で言いますと、クイーンステークスとかね、夏の札幌とか、そういった条件は僕かなり合うと思いますので、まあそこまでちょっと気長に待っておきたいなと、そういうふうに考えております。はい、サンクテュエールです。前走距離だけに関して言えば悪くなかったんですよね。得意な距離だったんですけれども、それでもちょっと復調の兆しが見えないような、そんなレースとなってしまいました。ここでも厳しいと思います。はい、ドナアトラエンテです。前走初めてね、馬券圏外になってしまいましたね。まあ道割れ自体はこなせないとはね、2走前見る限りは思うんですけれども、とはいえちょっとひどすぎたのかな、あの馬場に関しては。陣営のコメントからもね、そんなようなことが伺えます。で、結構今回ね、気になるところが1点だけありまして、まずコース適正だけ言います。コース適正に関しては全く申し分ないです。新潟に、芝戦8での複数の構想歴がありますし、まあ、ジョッキーも川田ジョッキーというところで陣営としては当然、勝負をかけていると、そういうふうに思うんですが、ちょっと1点だけあるとすれば、その過去2走のね、渋った馬場のダメージ、ここだけですね。まあ、この馬結構ずっとね、その休み明け休み明けで、飛ばして使われているみたいな、フィエルマみたいな、そんな使われ方をしていたんですが、今回が初めてのね、叩き3戦目というそんなローテーションになります。まあ、中華放牧出してるとかね、そういう情報もありますので、まあ、そういった疲労の回復には問題ないと思うのかもしれないですが、やっぱ未知のローテーションというところだけは僕は気になってしまいます。まあ、そう、実績とかね、コース適正、そんなもろもろを考えると、2列目というところかな。3列目には落とせないです、正直。
なのでまあフォーメーション2列目とかそのあたりで考えておくのが良いのではないでしょうか。はい、アフランシールです、この馬もまたちょっとオープンクラスに入ってから構想がないようなね、そんな一頭ですね、まあ敵クラー代わりですね、専用とはそのあたりで見直したいと思っております。はい、カリオストロです、この馬もまた専用が合うタイプですね、専用の特に高速馬場の内回り、阪神専用とかね、その条件代わりを待ちたいと思っております。はい、パラスアテナです、この馬に関してはね、6走前がすごく注目のレースだったんですね、カーネーションカップというレースでして、東京芝 1800m この条件で行われました。でこの時の上がり3波論、本当33秒台という前半ね、という足で突き抜けたんですが、本当になんか凄まじい切れ味を使っていたのがすごく鮮明に僕の頭の中に残っているんですね。でもその能力をもってすれば他の条件でも大丈夫だろうと、そんな風に思って例えばラジオ日経賞とかそんなところでも僕は本命を打っておりました。ただですね、ちょっとその時は負けてしまって、まあ、その後シアオンステークスとか中華賞とかそのあたりで構想を続けたんですが、やっぱね本質的には広いコースの非根幹距離、ここが一番合うと思っておりますし、それを感じさせたのが当時のレース内容でした。で今回その待望の条件代わりだったんですが、まあ、電光アーチのね、回避というそんな感じで、まあ、繰り上がり出走というそんな運というかね、そういうのも巡ってきたのかなと考えておりますし、まあ、大外枠それをどう取るかなんですけれども、基本的にこの新潟戦8って、インから突き抜けるって僕はあんま想像できないんですよね。本当にやっぱ大外一騎とかそういったのがすごく決まるようなそんな条件でもありますし、大外枠は全く問題ないと僕は捉えております。よりね素足が発揮できるようなそんな条件が揃ったとね、僕は考えておりますので、それこそ6走前の再現、あれがあっても僕は全くおかしくないとそう考えております。はい、以上で福島牝馬ステークスの前頭分析は終了となります。このレースのキーワードとしては基本的に差し馬を狙う、僕はねそう考えているんですね。なので金層あかりさんハローが上位の馬ですとか、まあ今回でいうと左回り広い東京とか、新潟ですとかね、中京とかそんなところで構想歴のある馬、ここに対してすごくねフォーカスをしてみるのも良いのではないでしょうか。でこの動画がね参考になれば幸いでございます。ではまた、次回の動画でお会いいたしましょう。それではまた。